やはり本物は放っているレクトールが違う。よく来た、最後のグレイ。いや、ホワイトよ。ナナは連れて帰る。それは難しいな。見たところそれは比較的初期のグレイ。これまでどのように生きながら得てきたのか、総督も興味をお持ちだろう。総督に前菜をお届けしなさい。ナナ！さあ。あんな武器で総督は倒せんよ。ダメ！どいて！なるほど、多少の下ごしらえが必要だな。願おうか。シシさあ、仕上がりだ。見るがよい。うわあ、スネーク。
戦えるのは、あなただけじゃない。一緒に、生きよう！私は、あなたを裏切った。その償いを。こんなの、償いじゃない！裏切ったことなんてどうでもいい！たとえあなたが許しても、あなたを、妬みながら生きるのは、辛いわ。羨む必要なんてないの。だって、私たちは同じなんだから。ナナ、聞いて。ナナの名前をつけたのは、あなたを最初にナナって呼んだのは、ギブソン博士なの。嘘。嘘なんか言わない。あなたに聞かせたいものがあるの。パパの声。ナナに話している。パパの声、一緒に聞く。ステラ！ありがとう。行くよ。ロック。これ見つけたんだ。いや、ナナ、元気でやってるかな？ナナには、名前の由来を知っておいてほしいんだ。私が生まれたのは7日。彼女に出会ったのは7日。しかも朝の7時。わかるだろ？ナナは、私にとって特別な数字なんだ。そしてなんと、君の誕生は7日の夜7時。もう、他の名前は考えられなかった。セッツ、ジーベン、スイープ、チー、ナナ。これは全部数字の7を表す言葉だ。その中から響きが可愛らしい日本の言葉を選んで君の名前にした。ナナ、君は私の特別な娘だ。私の名前は、パパが、うん。そう。そうだったな。よかったね。待っててくれる？でね。